どうも、坂の上、田村太郎です。本日は皆様に大事なご報告があり、このような動画を撮らさせていただいてます。本日、2022年12月31日をもちまして、私、坂の上田村太郎は、沢園の弟子を封印することとします。まあ、内容なんですけれども、まあ、タイトルと、サムネに沢園の弟子をつけない。で、自分からは沢園の弟子を名乗らない。それをやらせていただきたいと思います。まあ、正直な話、沢園の弟子ということで、なんかこう認知をしてもらえたりっていうことが本当に多くて、まあ、すごい、もう沢園の弟子っていう、そのネームバリューっていうものは本当に強くて、自分にとっては欠かせないものとなっていた反面、逆に自分自身を、坂の上田村太郎を見てもらえないということも、ちょっと出てきました。なので、来年、2023年、その年は坂の上田村太郎を全面的に見てもらいたい。そういう年にしたいと思い、今回、このような決断とさせていただきました。まあ動画のスタイルだったりとか、まあ編集だったりとか、まあそう、なんか大会に出なくなるとか、そういうことは一切ございません。今まで通りやらせていただきます。ただ、サバエン弟子として、こう、売り出すこと、みたいな、そういうところは、やめようと思います。それが、今回の、ご報告動画のメインとなりますので、皆さん、何卒、よろしくお願いいたします。最後になりますが、2022年度、サバエンの弟子、坂の上田村太郎の動画、生配信を見てくださったすべての皆様、本当にありがとうございました。それでは、サバエン弟子は封印します。ありがとう。サバエン弟子、また会う日まで。2023年の坂の上田村太郎もよろしくお願いします。以上です。バイバイ。